東トルキスタン共和国亡命政府構造変更について、はじめに東トルキスタン共和国亡命政府として、私たちはアメリカ人と米国上院がウイグル人のために中国を制裁する法案を承認してくれたことに心から感謝します。ダーヌ・トランプ大統領が法案に署名し、法案ができるだけ早く法律になることを願っています。1949年に中国がソ連の助けを借りて我が国に侵略する前に、東トルキスタンの人々は自分たちの貴重な土地に独立して住んでました。東トルキスタンの面積は日本の約4倍であり、石油、ガス、ウラン、金などの天然資源が豊富です。東トルキスタンの地理的位置はヨーロッパ、アフリカへの玄関口であり、何隻にもわたってシルクロードと呼ばれていました。壮大な帝国と栄光の文明を築き上げてきた東トルキスタンの人々は、1949年以来、中国の暴政支配下にあります。亡命政府は東トルキスタンの人々の勇敢な精神を非常に誇りに思っています。私たちは文明世界と世界中の民主主義国に支えられたあらゆる手段を用いて、我が独立を回復するために戦っています。私たちは東トルキスタン共和国の兄弟姉妹に対し、邪悪な CCP の暴政による暗黒の日々が終わり、中国が我が国から追い出されることを信じるよう呼びかけます。ですから私たちの国を復活させるというこの立派で挑戦的な仕事に備えてください。東トルキスタン共和国の亡命政府は独立を回復する前に、邪悪な CCP にウイグル人に対する大量虐殺、天然資源の奪取、環境へのダメージ、そして東トルキスタン共和国の歴史的足跡の破壊などを直ちにやめるよう強く要求します。私たちは亡命政府の遺憾で脆くて不安定な歴史を研究しました。私たちは不安定性の主な理由がこのシステムにあることを発見しました。これは中国スタイルの最高コミッションと古いトルコスタイルの首相システムの組み合わせでした。したがって私たちはこれらの不安定要因を取り除き、政府の効率を改善して民主主義国家の人々からより多くの支持と尊敬を得ることにしました。そのため亡命政府は首相制度を廃止し、2020年3月22日に亡命議会メンバーの過半数とエルキン・アブミ大統領の承認を得て、米国政府の体制を採用しました。亡命議会の古い構造は新憲法に反するため、首相、副首相、国会議長などの用語は存在しません。さらに、エルキン・アブミ大統領は国連大統領を含む文明世界の首相に手紙を書いた。彼はフランス、イギリス、ヨーロッパ議会の主要メンバーと会談し、中国によるウイグル人の大量虐殺を直ちに阻止するよう彼らの助けを求めた。彼はヨーロッパの国会議員から中国の強制収容所、ウイグル人の臓器採集、ウイグル人の子供を両親から強制的に引き離す、ウイグル人の DNA を収集する、ウイグル人にヘロインと薬物を配布する、我が国で核実験を行う、強制的に東トルキスタンの人々を捕虜として中国の工場に移送するなど、中国による悲惨な罪をやめるための支援を求めてきました。さらに、メリカ・アブス博士はウイグル人権法の承認のためにビル・ファスター下院議員と直接会見、そしてディック・ダービンやタミ・ダークウォース上院議員らに連絡を取った。メリカ・アブス博士はまた、公開書簡を通して東トルキスタン共和国の独立を要求した香港とトルコの抗議者に感謝の意を表した。また、メリカ・アブス博士は中国による70年間の抑圧に直面してきたウイグル人たちは、現在ではホロコーストと同等の大量虐殺に直面しているため、東トルキスタンの人々が独立を要求し、祖国を回復することが不可欠であると述べた。また、彼女は人道主義世界に東トルキスタン共和国を復活させたいというウイグル人の願望を尊重するよう呼びかけました。
メディキャブス博士はまた WHO に中国の強制収容所の内外で武漢ウイルス感染を調査するよう要請しました。その他にロシア軍の報道員であるヤディカル・ガニエフ氏は中国の刑事訴訟を批判する重要な記事を書いています。また、我が政府の代理報道員であるタリブ・アタジャン博士はデイブ・イ・プライスとジェニファー・ウェクストン上院議員らと面会しました。彼は上院議員に抑圧を終わらせる唯一の方法は中国による占領を終わらせることだと述べました。私たちの政府の兄弟姉妹も多くの決した仕事をしてきました。さらに、武漢ウイルスは世界中で30万人以上の人々を殺し、450万人以上の無実の人々に感染したのは事実です。武漢ウイルスよりパリ国際会議や議会選挙などの政府の計画が遅れています。武漢ウイルスの状況が収まったら、政府の新しいスケジュールを発表します。最後に、私たちはすべての人々が邪悪なウイルスと CCP の脅威から解放され、できるだけ早く通常の生活に戻れることを願っています。どうもありがとうございます。東トルキスタン共和国亡命政府より2020年5月24日